それではただいまから知事の定例記者会見を開催いたします。はじめに知事からお話をさせていただきます。はい、定例の記者会見始めさせていただきます。私から1点冒頭お話をさせていただきます。新型コロナウイルスに対してございます。はじめに道内において新型コロナウイルスに感染をされました方が本日5名お亡くなりになりました。お亡くなりになった方々に哀悼の意を表しますとともに、ご遺族の方々に心からお悔やみを申し上げます。本日先ほど対策本部で決定をいたしました内容について皆様にご説明をしたいというふうに思います。まずですね、11月の17日から札幌市を対象にステージ4相当の措置を講じております。11月28日からは市内の接待を伴う飲食店での休業要請を行うなど、より強い措置を講じているところでありますが、現在7つの指標がございますけれども、そのうち3つの指標で、こちらちょっと分かりにくいかもしれませんが、この3つの指標でステージ4の基準を超えているわけでございまして、札幌を中心に厳しい感染状況が続いているというところでございます。ただ一方でこういった形でですね、減少に比較するとなっているところもあるということであります。一方ですね、道内の状況についてまずは皆さんにご説明したいと思います。まず最近の感染状況についてですけれども、厳しい状況には変わりはないわけでありますが、これまで急拡大してきた感染者数は11月下旬をピークに減少傾向になるなど、いくつかの指標で改善の兆しが見られるということは言えると思います。これはですね、道民の皆様、事業者の皆様、関係者の多くの皆様の多大なるご協力によるものでありまして、心から感謝を申し上げます。このいくつかの指標ということで、新規感染者数や感染経路不明、リンクなし、経路わからないよという方の割合が、そういった意味では改善されるなど、行政もそうですが、改善の兆しが見られるというところです。ただし、引き続き人口当たりの新規感染者数、人口に占めるその新規感染者数については、特に札幌市人口当たりの新規感染者数は全国の中でも極めて高い水準、全国の中でも極めて高い水準というのはどういうことかということですが、政令市では全国で一番多いわけです。で、都道府県で、全体で見ても北海道については2番目の多さという状況でありまして、改善の兆しは見られるんですが、こういった新規感染者数の状況であるということであります。今連日ですね、マスコミの皆様を通しまして、日々の感染状況が毎日毎日皆さんにお知らせをさせていただいているわけでありますが、どうしてもその数字に慣れてきてしまっている状況があるかもしれませんけれども、客観的に全国の状況と比較したときに、札幌市は政令指定都市で一番多い、北海道については全ての都道府県の中で2番目に多い、こういったことが状況としてあるということをまずは皆さんにご説明したいと思っています。入院患者数についてでございますけれども、じゃあ入院患者数についてはどういう状況なんだということでございますが、こちらは人口に占める入院患者数の割合、これは全国で最多になっています。ですから今申し上げたような新規の感染者数も、札幌で言えば政令指定都市で全国で一番多い、都道府県の中でも北海道は全国で2番目に多いと申し上げましたが、入院をしている方、その人口に占めるその人口当たりの割合でも、全国で最多という状況になっています。996床を今使っているという状況です。重症者数、こちら、増加傾向ではあるんですが、重症者数については、最大確保病床182に対して今、
27ですか。27ですね、重症者数。27かと思いますけれども、重症者数についても増加傾向ということでございます。特にですね、札幌市内、そして旭川市内、医療施設において大規模な集団感染、これが発生をしているわけでありまして、医療従事者の方も不足をしているという状況でございます。これは医療施設においてですね、集団感染、こちらが発生をいたしますと、病床の負担、これが当然一気に高くなるということがあるわけですけども、医療機関において、医療施設においてそういった感染が出ますと、当然医療従事者の方、そこで働いている方が感染者や陽性の確認をされる、または濃厚接触者となるなどですね、そういう中でさらにその人材が不足をする、そういう状況に進んでいくということ、でさらにはそこでコロナの方を受け入れているという医療機関やそうではないところもあるわけですが、一般の医療にも影響が及ぶわけであります。救命救急など緊急時の医療、こういったものが提供できなくなる恐れがあるということであります。11月1ヶ月47件、この発生をしているという状況でありまして、それぞれいろんなところでクラスターが起きているんですけども、施設の中で最多の、そういった意味では感染確認という状況になっているという状況です。現時点におきましても医療提供体制に大きな負荷がかかっているという状況であることが、今の説明で、皆さん、ご理解をいただけたのではないかというわけで、ございますが、入院患者や重症者の方のピークについては、新規感染者の方が確認をされて、その後一定期間遅れて顕在化をしてくると、新規感染者数が陽性の確認がされた後に、病状がその後に悪化をされてですね、その重症化をしていくという状況などもあるわけですので、そういった一定の期間が遅れてそういった意味では顕在化をしていくということ、あともう一つは、その重症化などにならなかった場合についてもですね、症状が軽快をするまでは当然一定の期間が必要になるわけでありまして、入院期間の長期化をいたしますと、その間、当然のことでありますが、医療に対する負荷、負担、そういったものはかかり続けることになるということから、医療提供体制については今後も厳しい状況が続いていくということが予想されるわけであります。またさらにですね、特に年末年始、これから迎えるわけであります。年末年始、この年末年始は通常の医療の提供がそもそも難しくなる時期なのであります。その前の段階で負担を軽減をさせて、年末年始での医療崩壊、こういったものを防いでいかなければならないということです。ちょっとここで復習したいと思うんですが、その感染状況については、感染確認は非常に多い政令指定都市において、札幌は全国で最も多い、都道府県の中でも全国で2番目に多い。一方で指標については一部改善はされているんですけれども、医療提供体制の負荷の部分については、ピークはこれからということです。そして、年末年始、今申し上げたように、そういった一般医療、提供におけるですね、そういった状況が変更になってくる年末年始、その時の医療崩壊、これを防ぐ、これが重要だということを認識していただきたいと思っています。今新規の感染者数がある意味では、その例えば札幌等で見ると、一番多かったピークより減少しているではないかと、なのに、そういった強力な措置が必要なのか、簡単に言えば、こういったことをですね、お感じになられる方がいらっしゃるかもしれませんけども、今ご説明したように、確かに新規感染者数またはいろんな指標について一部皆さんのおかげで改善が出てきているんですけども、全国で感染が拡大している中での北海道や札幌の位置は先ほど申し上げたような状況、そ
それと医療提供体制の負荷のピークというのはこれからだという状況がありまして、特に年末年始の医療崩壊、これを防いでいくということをしていかなければならないということです。こういったまず前提を皆さんにご説明をさせていただきましたけれども、それではじゃあ何をするのかということはこれからご説明したいと思いますが、こうした状況を踏まえまして、何としても現下の感染拡大の抑制を図って、医療提供体制の負荷をご低減をさせて、そして感染症で重症となっていく、そういった方、そして亡くなられるという方を一人でも少なくしていかなければならないということが極めて大事です。このため道民の皆様、事業者の皆様には引き続き大変大きなご負担をおかけすることになるわけでありますが、年末年始の取り組みを強化をするため、集中対策期間、集中対策期間を約1ヶ月間延長をし、特に札幌市における営業時間の短縮、休業要請、不要不急の外出、往来の自粛などの強い措置を2週間にわたり強力に呼びかけていくことといたしました。これからですね、年末年始を迎え、人の往来が活発になることが通常だと予想されます。また忘年会ですとか新年会など、そういった飲食の機会、そして人が集まる機会、そういったものが通常であれば増加をするということが想定される時期に入っていきます。現時点でもこれまでの間、医療従事者の皆様をはじめとしてですね、本当にギリギリの中で懸命に頑張っていただいているというところであるわけでありますが、特に年末年始は多くの医療機関が休診となるという時期でもあるわけであります。本当に心苦しいこの措置となるわけでございますが、この時期だからこそ感染拡大防止に向け取り組みを徹底していく必要がございます。この飲食の機会、この飛沫でですね、感染リスクが上がるということ、そして人の接触の機会、そして帰省の機会で感染リスクを回避する、そういう取り組みについて、道民の皆様の大切な命、健康、暮らし、こういったものを守るため、今一度皆様へのご協力をお願いをいたします。一つは飲食の機会、二つ目人との接触の機会、三つ目帰省の機会、この三つの機会、こういったものが増えていくわけであります。年末年始、こういったところを今一度皆さんにご協力をお願いしたいというふうに思っています。はじめに皆さんにお願いをしたいのが、飲食の場面でのリスクを回避するためのお願いです。飲食の場面では感染リスクがどうしても、お酒を飲んだりですね、長時間にわたることによってそういった感染リスクが高くなるということが指摘をされています。そうした機会が多くなるのが例年であれば年末年始あるわけですので、改めて皆さんにはご注意をいただきたい。まず12月25日まで接待を伴う飲食店をはじめとした事業者の皆様には、これは札幌でございますけれども、休業要請、時間短縮等の措置について継続ということでお願いをするわけでございます。また道民の皆様にはそうした施設の利用の自粛、こういったものも合わせてお願いをいたします。皆様には長期にわたりご負担をおかけすることになるわけでございますけれども、先ほどからご説明をしている通りですね、非常に重要な年末年始となりますので、もう一歩、そういった踏ん張ってですね、皆様の大切な方々の命、健康、そして暮らし、経済への深刻なダメージ、そういったものを、結果としては受けることになるわけでありまして、皆さんと協力をしてこの困難を乗り越えていくための、ご理解とご協力をお願いをいたします。そして次でございますけれども、これから自宅でですね、例えばクリスマスがあるわけですけれども、自宅でそういったクリスマスパーティーをやろうじゃないかということだったり、職場で忘年会、新年会を開催しようじゃないかということが通常であれば、そういった機会が多くなるわけであります。また
年明けでですね、成人式だとか、まあ、そういった人が集まるきっかけとなる、そういったことも、多くなってくるわけであります。まずですね、感染リスクを回避できない場合、今申し上げた、例えばクリスマス、忘年会、新年会、まあ、様々な形でのそういった場面がありますけれども、感染リスクを回避できない場合には、その集まりへの参加は控えてください。その集まりは控えていただきたいと思います。そして、参加する場合、これは自宅を含む、自宅を含みます。自宅を含む、これは全土全ての皆さんに対してでございますけれども、5人以上、2時間、それを超える、長時間の飲食、これを控えていただくということです。で、ここでちょっと注意書き書いてありますけれども、同居者の方のみの場合は除くと、まあ、一緒に生活をされている方は普通に、毎日一緒にご飯を食べているわけでありますので、まあ、そういった方は当然、除くわけですけれども、さっき言ったように自宅で、例えばクリスマスのそういう、パーティーをですね、大人数で、やろうということなどが想定されるわけですが、まずは感染リスクが回避できない場合はそういったものへの参加を控えていただくことと、5人以上、2時間、そういったもので、長時間での飲食は控えていただくということ、これは全土に対してお願いをするものであります。次は接触の機会でのリスク回避をするための皆さんに対するお願いです。これから人の往来などが多くなるわけで、ありまして、通常であればですね、人との接触の機会が多くなります。皆さんにはこの集中対策期間について改めて皆さんにご協力をお願いしたいことがございます。まず、感染リスクを回避できない場合、札幌市内、そして旭川市内では不要不急の外出をしないでいただきたいということであります。今回旭川市内に向けた初めての要請ということになるわけでありますが、旭川市内では市中感染が広がっていると、市中感染が広がっているという状況とは言えないというふうに我々は考えています。市中感染が広がっているという状況とは言えないというふうに考えておりますが、医療機関の大規模な集団感染、これによりまして入院患者の増加、医療従事者の不足などが深刻化をしております。自衛隊へ派遣要請を行うなど、一般の医療にも影響を及ぼしているという状況でありまして、医療提供体制の負荷、この点について言えば大変厳しい状況になっているのが旭川市の状況であります。これ以上の感染拡大、これを防止をして医療の逼迫を防ぐためにも、感染リスクを回避できない場合については旭川市内不要不急の外出、これを控えていただく、しないようにしていただく、このことをお願いをします。この措置については12月25日までの集中的な取り組みとしてお願いをいたします。次に、全国で感染拡大が続いている状況があります。北海道だけが感染が拡大しているわけではない状況であります。感染リスクを回避できない場合について、外出自粛など、都府県において、行動制限の要請、行動制限の要請がある地域との不要不急の往来をしないでいただきたいと思います。これは全土全ての皆さんに対する、お願いで、ございます。現時点においてはどういうところがそういったところなのかということですが、東京都をはじめとする首都圏や大阪府、愛知県などの地域において、こうした要請を行っている状況であります。年末年始にはですね、道外へ移動される機会もあるというふうに思うわけでありますが、まずは訪問先の感染状況などを事前にお調べいただく、訪問先、自分が行くということを考えている訪問先の感染状況を事前にお調べしていただきたいと思います。そして2つ目として、滞在時の行動には制約があるということなどを考慮して慎重に判断をしていただくことをお願いをいたします。
この点についても12月25日までの措置ということになります。次は、重症化リスクの高い方を守るためのお願いです。最近ではですね、ご家庭や福祉施設などで高齢者の方々に感染が広がっているという状況がございます。高齢者の方々に感染が広がっている状況がございますので、特に重症化リスクの高い方と接する方、重症化リスクの高い方は高齢者の方や基礎疾患のある方でございますけれども、こういった方に接する方、またそのご本人、双方で、マスクや手洗いなど、基本的な感染予防対策、これを声を掛け合うなどしてですね、徹底をしていただきたいということであります。次にですね、事業者の皆様、事業者の皆様に対して、お願いでございます。年末年始の挨拶ということで、1年の終わりにお世話になった方々に挨拶をする、これはビジネスの上でも、これはとても大切なことだということでありますが、この今の現下の感染状況、こういったことを踏まえまして、この年末年始についてはそのご挨拶などもオンラインや電話、メールなどで行うなど、対面をしないで行う方法についてお願いをしたいというふうに思います。年末年始の挨拶前にオンラインでお願いしたいということであります。これは前後お願いをしたいということであります。また接触機会の低減を図るため、企業の皆様には大変なご協力をいただいております。テレワーク、時差出勤、これを一層徹底していただくように皆さんにはお願いをいたします。テレワーク環境があるけれども、やるかやらないか迷っている、そういった企業の皆様についてはですね、テレワーク、また自社出勤、こういったものを組み合わせていくのを徹底、感染状況を踏まえてですね、徹底をしていただきたいと思っています。本日からですね、そのことも受けまして、来年の2月28日までテレワークを集中的に推進をさせていただきます。ホワイトテレワークデイズということで、開催をしていきたいというふうに思っております。これはマスコミの皆様にチラシを配布させていただいているところでございますが、札幌高等技術専門学院の訓練生の方がデザインをしてくれたものでありますけれども、テレワーク、これをみんなで協力をして進めていこうということであります。ここ専門学院の皆様にはデザインいただいたこと、ご協力に感謝申し上げたいというふうに思います。最後に年末年始の帰省についてのお願いです。帰省をするということが通常であればこの年末年始非常に多いわけでありますけれども、行き先の感染状況、現地で予定される行動について、感染リスクがないかどうか十分に確認をしていただきたいというふうに思います。そして先ほど申し上げましたけれども、感染リスクが回避できない場合、帰省先にですね、例えばそういった高齢者の方などがですね、基礎疾患がある方などがいらっしゃる場合についてはですね、そういった状況なども踏まえて、オンライン帰省ということで、そういったものも検討してほしいとこういうことを皆さんにはお願いをしたいというふうに思います。最近の集団感染多く発生しています。こういった状況を踏まえまして、ちょっと個別の事例について若干ご説明をしたいというふうに思います。まず奥尻町で発生をした集団感染でございます。高齢者施設等で重点的な検査、これを実施をいたしまして、海上保安庁と連携をして函館市警察庁など55名の患者搬送をしているところでございます。また旭川市内の病院におきまして大規模な集団感染が発生をしたわけでありますけれども、これに対しましては国や道、大学等から医師、保健師、看護師等延べ371名を派遣をいたしまして、また9日には先ほどお話ししましたけれども自衛隊から10名の看護師の方などの派遣をいただいているところでございます。自衛隊や海上保安庁や関係の皆様、全国知事会からも多くの保健師、看護師の皆様の派遣
他の府県もですね、大変な状況の中で、北海道、札幌、旭川、帯広、頑張れということで、全国から本当に多くのご協力をいただいております。すべての皆さんにこの場をお借りして改めて、感謝申し上げたいというふうに思います。今後とも集団感染発生をした場合には迅速に対応して、関係機関と連携して早期に抑え込みをしていく、こういった取り組みをしっかり進めていきたいと思っています。年末年始を迎えるにあたりまして、かかりつけの医療機関に受診をされている方、あらかじめ年末年始の診療日、これを確認をしておいてほしいと思います。発熱などの症状がある場合には、受診をされる前にまずはかかりつけの医療機関に電話でご相談をいただくということで、これまでも皆さんにお願いをしてきましたけれども、年末年始についてはですね、その休止になるという医療機関も多いですから、まあ、そういった診療日については普段かかりつけの先生がいらっしゃる、皆様は、まあ、そういった意味では診療日確認をしておいてください。そして、事前に、ご連絡電話をして相談をするという形で、お願いをいたします。そして年末年始でかかりつけ医が休診の場合、そういった場合もあるわけでございますが、そういった場合については北海道新型コロナウイルス感染症相談センター、こちらにご相談をしてください。最寄りの受診可能な医療機関をこちらからご紹介をさせていただきます。このセンターについては年末年始も夜間土日も含めて24時間対応をしておりますので、そういったことも皆さんご承知おきいただきたいというふうに思います。道内の感染状況について最後でございますが、現在も大変厳しい状況が続いているわけでございます。非常に厳しい状況の中で懸命に頑張っていただいている医療従事者の皆様、負担のそれを軽減していかなければなりません。すべての道民の皆さんが本当に懸命に協力をして取り組みを進めていただいていることを心から感謝を申し上げますけれども、そういった医療従事者の皆さんの負担を軽減をして、通常の医療提供が難しくなるという状況、そういった状況を迎える年末年始、こういったものを乗り越えていかなければならないということをどうか皆さんご理解いただきたいというふうに思います。何としても現下の感染拡大の抑制を図って、医療提供体制の負荷、これを低減をさせるために、道民の皆さん、そして、北海道に滞在をされているすべての皆さんに、重ねてのお願いになりますけれども、徹底した感染拡大の防止、これはお一人お一人にご協力をいただかなければならないことでありますので、皆様に心からご協力を私からお願い申し上げて、私からの、話題をさせていただきたいと思います。以上です。それでは、ただいまお話ししました話題に関するご質問をお願いします。発言の際は挙手の上、社名と名前をお願いします。北海道新聞の名前と言います。今回から新たに対策に加えられました旭川市の関係についてお尋ねいたします。外出自粛、これを、新たに打ち出されたわけなんですが、札幌市の外出自粛を打ち出した際に往来自粛も合わせて打ち出したわけなんですけども、今回、表面の仕方を変えられて結果的には往来自粛も含むような格好に、なっているという理解でよろしいでしょうか。つまり、感染拡大地域の往来を控えるようにというような言い訳も使っているので、旭川との往来も、自粛してください。そして、旭川市民に対して自粛をということなので、それは、今将来を拒否はしないようにと、しない状態というのは呼び方になっているという理解をするのかという点と、これに、関連して GoTo トラベル事業、これは一時停止札幌に行こうというのを行っているわけなんですが、この旭川市への適用についてはどのように、お考えなのか、教えてください。これは GoTo もそうですけれども、往来自粛と GoTo トラベル事業というのは関連が非常にある話だと思ってまして、先ほど旭川市の感染状況についてお話をさせていただきましたけれども、大規模なクラスター発生がありまして、
特に医療機関、医療施設における、そういった大規模なクラスター発生がございまして、非常に厳しい医療提供体制になっているということをご説明させていただきました。まあ、その一方で、市中感染、そういったものが広がっているということについて確認をできる状況にはないわけでありまして、そういった中でですね、不要不急の外出を自粛していただくということを旭川市と協議をさせていただいて、取り組んでいこうということで、今回皆さんにお願いをしているものであります。ですので、そういった意味ではその状況を踏まえて、GoTo トラベル事業もですね、一時停止ですとか自粛、この点についても旭川市と、話をしました。そして、そういった考えはないという見解も踏まえてですね、その旭川の発着の旅行、GoTo トラベルを活用したですね、そういったものを、一時停止などの措置をするということは現在のところ考えていないということです。今、旭川市との協議というのは、ごめんなさい、前が出てきて、旭川市と協議したとおっしゃいましたけども、それは西川市長と知事との間で直接やり取りもされて、そこでそういう動きの停止の可能性はないということを確認されています。外出自粛と往来についてはですね、西川市長と直接お話をさせていただきました。そして今の感染状況、旭川市内のそういった状況については一番分かっていらっしゃるのは阿蘇市長である旭川市の西川市長でありますので、我々の認識と、市長の認識、しっかりお話をさせていただいて、で今回の対応としては外出の自粛を市民の皆さんにお願いをしようということで、往来の自粛についてはそういった市中感染が広がっている状況にないから、往来の自粛についてはしないということで、話しました。で、GoTo トラベル事業の一時停止、またはそういった自粛を呼びかけていこうということについては、考えていないという見解でございました。我々としてもそういった市中感染が広がっている状況ではない、そして往来自粛を呼びかけているという状況ではないことからして、そのように考えています。その旭川市の一方で、札幌市の GoTo トラベルについてお聞きしたいんですけども、これは今、一時停止していますが、これを、来週の16日以降、15日までで、その以降の、対応については、きのう、議会が検討中だということでしたけども、その後、考え方が、詰まってきているでしょうか。これはですね、感染状況などについては、国に、先ほども、西村大臣ともお話しました。今の足元の感染状況だとか、これから集中滞在期間を延長してですね、対策を講じていく状況ですよということについてもご報告しました。これは GoTo トラベル事業というのは国の事業でありまして、私はかねてから言ってるんですが、いまだに示されてないという状況はあるんですが、そういった再開ですとか停止、一時停止や、自粛の時もそうだったんですけども、一時を停止した時に影響の出る観光関連産業に対する支援とか、そういった対策が明らかになってない中で止めなきゃいけないとか、自粛を呼びかけなきゃいけないとかっていうことや、またそういったルールですね、再開する時はどういった状況で再開がされるのかとか、そういったことについて 国の事業ですから、これは国として整理すべきなんじゃないかということを言ってまいりましたけれども、今厚生労働省のアドバイザリーボードが今日、感染状況など、共有する、そして明日分科会があるというふうにも聞いてまして、そういった年末年始ですとか全国的に感染が拡大している地域が出てきている、また例えば東京、大阪、札幌については今 GoTo トラベル事業、これ一時停止とか自粛やってますけども、それ以外の地域でもそういった往来ですねについていろんなメッセージを出しているところが結構多くなってきています。だからそういう状況を踏まえてですね、これ専門家の中でやはりしっかり分析をしていただいて、その上で国としてもそのどういった場合に GoTo
される事業をこうしていくんだということをそろそろ整理しないとですね、もう時間もないと思っていますので、そういった必要があるというふうに思っています。いずれにしても、ちょうど今日アドバイザリーボードがある、明日分科会があるというのもありますので、そういったものを我々としてもしっかり注視して、国の事業でもあるので連携して、この GoTo トラベル事業については運用の方向性を出していきたいと思います。ご質問ございますでしょうか。特に集団感染が急激に、拡大をして、その数ですとか規模、そういったものも大きくなっています。こういった集団感染が感染者数を押し上げているという状況が事実としてございますし、また医療機関や福祉施設においてですね、高齢者の方、また既往歴のある方々が、結果としてそういう多いわけでありまして、入院等の期間も、そういった意味では長くなってくるということで、医療提供体制に対する負荷も、強くなっていくという状況などもですね、そういった要因ではないかというふうには考えているところであります。これはいろいろ分科会やいろんな方々がですね、さまざまな指摘をされてますけれども、今の状況を日本全体で見てもですね、感染増加傾向というのが北海道だけの、そういった状況ということではないのではないかなと思ってますので、そういった意味ではそういった要因分析というのは今後も、国でもしていくんだと思いますし、我々としても、しっかり見ていきたいというふうに思っています。ありがとうございます。他にご質問ございますでしょうか。朝日新聞の斉藤です。これからの集中対策期間の設定について伺いたいんですけれども、まず集中対策期間を来年の1月15日まで約1ヶ月間とした、この理由については、これから年末年始を迎える中で、どの往来とか会食も増えていくだろうし、医療機関が休止して通常の医療体制に負荷がかかるという、そういったご説明いただきましたが、改めてなんですけど、この1ヶ月とした理由と根拠、それから同じくこの札幌市などでの強い措置に対しては12月25日までの2週間実施された、この設定の理由と根拠などを教えてください。今ご質問の中で触れていただきましたけれども、この年末年始もう12月でありますので、もう年末のご予定ですとか、いろんなものを立てている方が多い中で、今国の方で共通的な指標がまだ出てない状況なので、そこは年末年始は非常に我々としては医療提供体制より厳しくなるというふうに思ってますので、そういったメッセージをしっかりお伝えをして具体的な行動を呼びかけていく必要性があるというふうに考えましたので、まずはこういった年末年始でのこの約1ヶ月間の期間設定をさせていただいて、特に年末年始に取り組んでいただきたい、そういった皆さんに対する
お願いと、こういうことで整理をさせていただきました。で、この対策期間の2週間というのは、まあ、これまでも、強力な措置について2週間でですね、状況を見てきたんですが、これはウイルスの潜伏期間なども考慮すると、まあ、大体2週間、措置からですね、経つと、まあ、そういった傾向などがある程度こう見えてくるという期間というふうに我々は捉えてまして、その2週間の期間とさせていただいた。ですからこういった、まあ、2つの、そういった措置や、考え方の中でですね、期間について整理をさせていただいたということです。そしたらこのより強い措置についてこう年末25日までとしたことっていうのは年をまたいで要請すると飲食店に対するこう今でもかなり厳しい状況だと思うんですけど、それがかなりまたさらに厳しくなってしまうというそういうところの配慮というものもあるんでしょうか。当然ですね、こういった強力な措置については、本当に飲食店をはじめ関係する方々に対して大きな影響がありますので、その強い措置については、必要最低限であるということはもちろん、そうしていかなければならないということがありますので、そういった効果などを検証する単位である2週間というもので、しっかりとその成果を見極めていくと。こういうことが大事だというふうに思います。それから今度の延長で、ホテル3回目の延長になると思うんですけれども、結果的にこう感染拡大の歯止めがかからない、一部改善してはいるということですけれども、結果的にこういう状況にが続いているということで、これまで その延長のこう対策については効果があったのかどうかというところなんですけれども、地位としてはどういうふうに捉えていらっしゃいますでしょうか。すすきの地区におけます、対策によりまして、人出が、いわゆる減少してですね、そういった接触の機会も結果として減っていく中で、地区におけるそういった感染確認も減少しているという状況はありますし、また感染の中心である札幌市での感染確認の状況についても高い感染確認の数は続いてはいますけれども、そういった意味ではピークの時と比較すると、一定程度緩やかになっていくということは事実としてあるというふうに思ってますし、またそれぞれの指標、さっき指標がどこかにありましたけれども、指標の改善などもですね、見られるということで、一定の効果がですね、出てきているというふうには思うんですが、先ほど申し上げたように、一つは、医療提供体制に対する負荷ですね、というのはやはり少し遅れて、やっぱり新規の陽性確認から来る、また重症者の方も、そういった状況があります、また年末年始という状況もありますので、そういったことを総合的に考えると大変心苦しいお願いにはなるんですけども、どうしても医療崩壊ということを防いでいくと、特に年末年始のそういった状況を防いでいくということを考えるとですね、皆さんにご協力をいただく、そのことが、命と暮らし守るという観点から、必要だということで判断したということをご理解いただきたいと思います。逆に言いますと、その、医療崩壊の危機というものが回避できないと判断された場合は、今後もこの集中対策期間というのがさらに延長をするという、そういうふうな判断もあり得るというふうに私たちは考えていた方がよろしいでしょうか。慎重にですね、これは非常に多くの影響を与える、そういった強い措置でありますので、慎重にそれは検討していかなければならないというふうに思ってますので、この対策で、しっかりと成果を上げていきたいというふうに思ってますし、皆さんにご理解とご協力をいただいて、そういったですね、明確なそういった傾向をですね、
より確かなものにしていきたいというふうに。ありがとうございます。他にも質問ございますでしょうか。共同通信の石黒と申します。旭川の件について伺いたいんですけれども、先ほど質問の冒頭で、往来の自粛やトラベルの自転車自粛は旭川市として考えていないという認識という話だったと思うんですけれども、それはどうも同じ認識ということでよろしいでしょうか。はい、そうです。わかりました。あとは、外出自粛も市中感染ではないというふうな見解だと思うんですけれども、それであれば外出自粛もしなければいいのではないかなというふうに思ってしまうんですけれども、それはどうして市中感染ではないけど外出自粛をする必要があったんでしょうか。まあ、やはり感染拡大の防止の観点で、そういった市民の皆さんの行動変容ですね、感染リスクを回避していく上で、最も、大きな効果を得るのが接触機会を減らすということでありますので、そういった状況の中で外出自粛をしていただくことによって、今市中で札幌のようにですね、非常に連日リンクなしの感染が多く確認されているわけではないんですが、リンクなしの方も、いるわけですね。ですからそういったことなども踏まえて、感染のリスクを回避する上では外出自粛というものをですね、医療提供体制の状況を踏まえると、講じることが最も、なんていうか対策上必要だという判断です。それは例えば他の市でも同じようなことが言えると思うんですけれども、それを旭川市だけにするということは、その医療体制が逼迫しているからという状況を踏まえてそういう判断をされるということなんでしょうか。そうです、はい、分かりました。自衛隊派遣について伺いたいんですけれども、吉田病院が要望してから、本格的な支援の開始まで2週間がかかっているかと思うんですけれども、この期間について知事としてどういうふうに受け止めてもらえますか。派遣要請をさせていただくにあたりましては、自衛隊の要請にあたって3つの、要件を満たすかどうかということや、また感染状況や医療提供体制の状況などを踏まえてですね、判断していく必要があるというふうに思ってまして、その状況を最も把握されているのは旭川市というふうに考えています。我々としてはその自衛隊の派遣という最後の砦についても選択肢として考えておりましたし、なんとかですね、そういったこともご検討をいただいたらいいのではないかということもお話をさせていただきましたけれども、最終的にはその状況を厚生労働省とも含めてですね、確認をして市としてもその必要性があるということをご決断いただいて、そして速やかに要請を行い、もうすでに活動をしているという状況ではないかと思います。災害派遣というのは、道としてその看護師を派遣するというよりも、手続きにかなり時間がかかるですとか、国との調整とかも必要になってくると思うんですけれども、災害派遣として派遣をするということに対する何か難しさですとか、時間がかかったなとかっていう印象はありますか。災害派遣災害派遣っていうのは、国との調整とかも必要で、国との要件をこう満たさないと要請できないという形を取っている都合上、2週間かかってしまったと思うんですけれども、それ、災害派遣として要請をするということの、難しさとか困難さっていうのはあったんでしょうか。自衛隊派遣については、最後の砦ですから、それは医療、施設のですね、状況などをしっかり把握をして、どういった支援が必要なのかということを正確に把握をし、また市内で調整ができること、道内でできること、全国に協力をお願いすること、あるいはあらゆる、そういった対応をした上で、
その必要性について慎重に見極める必要があるというふうに思ってますので、そういった状況の中で一定の時間が必要になるということは確かにあるというふうに思いますが、我々としてはその11月25日にその吉田病院からそういった話が来る前からですね、札幌市においてそういった可能性があるんじゃないかということで、私からも検討の指示をさせていただいて、まあ、いろんなシミュレーションというか考え方については整理してきました。ですから一定の期間は確かに必要だということはあるというふうに思いますけれども、まあ、そういった状況の中で、対応したということで、ご理解いただければと思います。ありがとうございます。他にご質問ございますでしょうか。北海道新聞の犬飼です。集中対策期間の延長についてなんですけれども、札幌の対策を継続するには札幌市とはどのようなやり取りがあったのか、お聞かせいただければと思います。札幌市と様々な協議をさせていただいて、今までもそうですけれども、対策を講じるにあたってはですね、緊密に連携をして、対策を講じてます。そのようなやり取りを今回もさせていただいて、ただ進むことを考えた場合に継続しないでも終わりにするという要請もあったかと思いますが、そのあたりについてはどのような結論になったのか。それは札幌市としっかりさまざまな考え方を整理して、今現下の感染状況や医療提供体制の負荷の状況を踏まえると、やはり対策が必要だろうという認識で一致をして、連携して対策を講じているということです。他にご質問ございますでしょうか。後ろの方。HTV の古川です。改めてなんですけれども、12月のこれと25日と1月15日でまたそれぞれそれ以降も対策を続けるかどうかの判断する時期が来るとは思うんですけれども、だから数字の基準とかあるのでしょうか、こういった対策を今期までするのか。数字の12月25日までの強い措置と1月15日までの集中対策期間というのがあるんですが、はい、この日をもって終わりにするというような判断というのは、何か数字的な根拠とか判断の基準というのはどういったところになるんでしょうか。まあ、先ほど同じようなご質問がございましたけれども、まあ、一つは2週間の強力な措置を講じてますので、その点については慎重にですね、効果などを見極めて判断をしたいというふうに思いますし、また年明けまで続く年末年始における対策の声かけですね、この点については年末年始におけるそういった行動の需要などに対する皆さんに対するお願いが多いので、年末年始の状況で皆さんの行動変容がどのような形で反映されたかということも踏まえて効果をですね、見極めていくという形になろうかと思います。基本的にはステージの引き上げの基準であったりとか、その減少トレンドっていうもので着手条件を決めるものではないということもあるんですか。ステージの移行については指標を7つ示させていただいてますので、そこについてはその考え方というのは今現在も、しっかりそこにですね、数字を反映をさせながら考えています。でまたそれぞれの対策についても札幌市においてはステージ4相当の強い措置ということで講じておりますけれども、まあ、そういったステージ地域でですね、そういった4相当の措置ということで講じていることについては、まあ、その考え方の中で整理をしていくということになるということです。じゃあいくつかの指標で減少傾向が見られるというところであるんですけれども、その数字自体がまだステージ4相当であったりとか、そういった部分もあるので、まあ、こういった対策を続けていくという、そういう考え方でもある。医療提供体制の負荷がですね、これが非常にやはり大きいんですね。先ほど冒頭申し上げましたけれども、まあ、1000人近い方が、まあ、そういった意味では入院をされているという状況でありまして、これは人口に占める状況で考えれば、まあ、全都道府県の中で一番厳しい状況になっていると。いう状況で、当然医療機関に対して相当な負荷がかかっています。でまた先ほどから繰り返し恐縮ですけれども、
その陽性確認から少し遅れてですね、そういった負荷がさらにかかってくるという状況や、年末年始のそういった状況もございますので、まずはその年末年始をしっかり医療崩壊を防ぎながら乗り越えていくということに全力を尽くしつつですね、当然これ毎日モニタリングをしてますので、その必要な対策については毎日モニタリングをしながら考えていくということになります。これ仮に強い措置を12月25日で解除したとして、それ以降では飲食店であったりとか、まあ、そういったところに、まあ、利用される方が増えた場合に、まあ、それに伴っていろんな、まあ、感染のリスクがある程度まだ高まると思うんですけど、それは年末年始の医療体制の負荷を減らすということを矛盾はしないんでしょうか。先ほど申し上げた人数のですね、ちょっとあれなんですが、飲食の場面もですね、人数 5人以上、2時間っていうのがどっかにスライドにあると思うんですが、いいですかね、それは。これちょっとご覧いただきたいんですが、これは1月15日までの措置なんですね。でしかもこれ全道にお願いしまして、この5人以上というのは4人までということですね。で2時間を超える、そういったものは控えてください。これお店だけではなくてご自宅も含めてですね、そういったことをお願いをしてますので、この点については12月25日以降につきましてもですね、年末年始についてはそういった機会がやはり多くなるものですから、今の感染状況などを踏まえますと、どうしても皆さんにお願いをせざるを得ないというふうに思ってますので、この点はご理解いただけたらありがたいと思います。よろしいでしょうか。他はございますでしょうか。朝日新聞の松尾です。各記者がいろいろもうすでに聞いていることをちょっと確認する形にはなるんですけれども、知事のご自身の考えを簡単にまず簡潔にいただきたい点としては、旭川へ その自衛隊派遣、これの遅れた理由というのは、率直に言って何だとお考えでしょうか。その派遣要請についてはですね、先ほど申し上げたように、まさか市内において、日本最大にもなるそういったクラスターが発生をいたしまして、その集団感染が発生しますと、我々としてはその必要なですね、保健所で対応できない場合については、そのフォローのために人を派遣したりだとか、まあ、そういう体制を組みます。ですからそういった取り組みについてはやってきたわけです。また全体でいうと300名近くの延べですね、そういった支援を講じてきました。その中で、さまざま検討をしてきた中での、最後の砦としての自衛隊の派遣ということでありますので、そういった意味では旭川市長とですね、文化になりますけども、市長の方に私からご連絡を申し上げて、その自衛隊の派遣ということで、一致をしました。それ以降ですね、直ちに派遣要請をさせていただいて、という流れでありますので、こういった段階を踏んでですね、対応してきているということについてもご理解いただければありがたいなというふうに思います。今まさにおっしゃったその6日に知事が旭川西川市長にお電話された、どうしてそのもう自らお電話をしてまで説得なり説明なりする必要が生じたのか、そのきっかけとなった出来事というのは何だったんでしょうか。これは何度も道の方からですね、自衛隊の派遣の自衛隊の派遣要請を行う予定はありませんよというお話をいただいてからですね、その調整を重ねてきたんです。道の方から、大丈夫ですかということで、自衛隊の派遣要請大丈夫なんですかということでお話をしてきたんですけども、その間、いろいろ旭川市も大変な状況でございますし、我々としてその判断に必要な情報とかもしっかりお支えをして、こういう状況ですよねということもしっかりお手伝いしないと、判断の材料というのもですね、もしかしたら必要な要素あるかもしれないと、いろんなことをですね、サポートさせていただきながら取り組んできた中で、やはり市長にですね、直接ご連絡をして、そういったことも保健所
その判断いただくことができないかということで、ご連絡申し上げまして、それは必要ですねという状況で一致をしましたので、大変ありがたいというふうに思います。あの6日の時点で電話しなくちゃいけないと思った何らかの指標の悪化であるとか状況の変化が6日に何かあったということなんでしょうか。我々としてはさまざまな支援をこれまでも旭川市に対して行ってきまして、保健師さん、お医者さん、看護師さん、もういろんな形でもう本当に多くの人のお力をいただいて、延べ300弱の方、ご協力いただいてやってきましたけれども、その中でも、やはり非常にクラスターが大きい、また複数出た状況の中で、どうしてもそういった人員を確保するためにですね、自衛隊に派遣要請するというのも一つの選択肢だという状況の中で、要請の検討ということで、旭川市としても、していただいたということだと思ってますので、そういった意味ではしっかり一致した中でですね、速やかにその派遣ができたというふうに思います。先ほどの対策本部会議でですね、部長の方からのご説明では自衛隊 の, その看護師などの方々にですね、医師の、診療補助、検温、血圧測定、入院患者の看護等の医療支援を、お願いしているという話でありました。最後の砦をお願いする内容としては、極めて普通の看護師さんにお願いするようなことであったと思います。とするともうそういう普通のことをお願いする看護師さんや医療スタッフを道はもうすでに調達できない状況に6日にあったと、そういう理解でよろしいですか。さまざま支援もしております。また医療機関でクラスターが発生しますと、先ほど申し上げたように例えば看護スタッフが陽性になったりとか濃厚接触者になったりする中で、いわゆるそういった病院での勤務が困難になるという状況がある一方で、例えば濃厚接触者の方がですね、一定期間を経て、また職場に戻ってきてくださるとか、そういった状況も日々刻々とですね、変わっていくところがあります。そういった状況も踏まえた中で、さまざまな支援のあり方っていうのを我々検討し、当然旭川市も大変な状況ですから、我々からプッシュ型でですね、さまざまな支援、送り込んでいく、旭川市とお話をさせていただく、そういう中で、基本的には自衛隊の派遣というのは災害派遣ということですから、極めて重いわけですから、そういう状況の中でいろんな手を尽くした中で、今回お願いをするということです。これは状況というのはクラスターまずしっかり抑え込んでいかなきゃならないということでありますけれども、そういった支える皆さんの状況というのも日々変わっているという状況もですね、しっかり把握しなきゃいけない。これは旭川だけじゃなくて札幌も同じなんですけども、そういったことも踏まえて適切に、応援支えていく体制というのを我々としては講じていくということです。派遣に際して防衛省 の総額の方はですね、その派遣の目標について我々に対するプレスリリースでは市中感染拡大防止のための災害派遣であるということを謳っております。ですが、その市中感染は、基本的に旭川においてはないという判断の中で、道の方としてお願いしているのは特定の委員の中での医療支援であると。なんだかその派遣しているその理由って自衛隊にとっての理由というのと、どうなり旭川市なりがお願いしている内容というものにだいぶギャップがあると思うんですが、そのあたりはどうしてなんでしょうか。そこは防衛省にちょっと確認しなきゃいけないなと思いますが、基本的には市中感染が広がっているという認識ではないというふうに国としても認識しているというふうに思います。それは例えばコロナの担当の西村大臣も、そういう認識でありますし、それは政府内で一致した考え方じゃないかなというふうに思います。はい、すみません。その関連でその GoTo トラベルに関してなんですが、明日知事もおっしゃったように分科会が開かれます。尾身会長はここ数日主にテレビなどのを通じてですね、発信されているメッセージというのは、GoTo というものは止めるべきだという取れる主張もされることがあります。知事今
ご自身としてですね、国の施策であるのでというお話だったんですが、特にその旭川についてですね、GoTo トラベルというのはどうあるべきだというふうにご自身ではお考えなんでしょうか。旭川については先ほど申し上げたように、市としても一時停止や自粛も考えないということでありますけれども、私としても同じ考えです。市民に、外出の自粛を呼びかけているわけなんですけれども、市外からのトラベルで遊びに来る人は良い、市外との往復は良いというのは、これは何らか そのギャップがあると思うので、これは札幌市の時も同じような話になったと思うんですが、そのあたりはどうお考えでしょうか。そこは往来の考え方についてどう考えるかというのがあって、GoTo トラベル事業っていうのは確かに国の事業で、国の方でその GoTo トラベルに利用する方に対して応援をしてお金を出してやる事業ではありますけれども、それ以外にもですね、その地域との往来、例えば旭川市から他の地域に移動することによって感染拡大が非常に顕著に見られるとか、そういう行動歴が確認されるとか、また市中感染が一定程度広がっているとか、そういう状況があればですね、札幌の状況と同様にその往来について制限をしていくということが必要だろうということになってくると思うんですが、今現在そういった市中感染が広がっているという状況ではないというふうに思ってますので、 GoTo トラベル全然ということが注目されますけれども、その往来そのものをどうするのかというのがまずあって、でその考え方の中に GoTo というのがぶら下がっているという話だと私は思ってますから、そういった考えの中で旭川をそういった除外する考え、旭川市自体もないですし、我々もないということです。でそしてまたただこの GoTo トラベル事業っていうのは、これ何度も私この場で申し上げてるんですけども、今感染拡大地域がいろいろ出ている中で、例えば今札幌、大阪、東京とかで、例えば東京は65歳以上基礎疾患で自粛ってことでありますし、札幌とか大阪は、その発着に対して、札幌を目的地とするものは一時停止、札幌から出るのは自粛ってことですけど、この3つのところでも結構、要は考え方というか、いろいろ出てきてますし、またその感染が拡大している日本全体で考えたときに、そういう状況のときに、どういった形でこの、制度上ですね、例えば停止したときにフォローしていくのかとか。そういうことも含めて、いまだに国としてた正式にないわけですね。その中で、また今日、アドバイザリーボード、明日分科会、そういうもので、私は多分、GoTo が議論されるのかどうかも分かりませんけども、少なくともそういった議論っていうのをするべきなんじゃないかなと思います。今まさにおっしゃった点をお伺いしようと思ったんですが、65歳以上とか基礎疾患のある方という基準を東京については GoTo で設けています。北海道についても今回の例えば機会にですね、東京並みに合わせるとか、そういうそのことを、道として主張するとか、そういう方法もあったんじゃないかと思うんですが、そのあたりは検討されたんでしょうか。これは今、アドバイザリーボードとか分科会でどういう議論ができるのか分かりませんけれども、いずれにしても都道府県知事のそういった考えなども尊重しながら、国としては最終的に判断していくというふうに言ってますので、いろいろ我々としても、考え方については、伝えていきたいというふうに思います。今長くなってすみません。先ほど無症状者の話がありました。で、旭川に関しても無症状者からの感染というような話が、報道などであったりとします。となりますと、これまで考えていたような、発熱によってスクリーニングするとかっていう装置っていうのが有効性というものがこれからどうなのか、クエスチョンマークがつくこともあると思います。そうした中で、まずその現状として知事として目標と期待収束させたい時期、押し付けを持ちたい時期というのは何だかお考えなんでしょうか。やはり今医療提供体制の負荷が、先ほどから繰り返し申し上げてきているように非常に全国の中でも厳しいですし、特に札幌の状況を考えると一般の医療を制限せざるを得ないような、そういった病院なども出てきております。旭川もそれは同様でありますが、こういった状況がさらに深刻化すると、そういった救命救急だとか、そういった急病の方の対応というのが
困難になってくるという状況になりますので、まさにそういった医療崩壊というのを防ぐということが非常に重要だというふうに思っています。まあ、そういったあの対策と、その明確な収束というのはまた別の、次元の話なのかなというふうに思いますが、そういった明確な収束というところを、どういう目標に置いていくのかというのは、これはなかなかそのワクチンの有効性だとかが今世界でいろいろ始まりましたけれども、そういった状況なども踏まえながら判断をしていくような状況になってくるんじゃないかと、まあ、日本において言えばですね、まあ、来年の前半ということで、まあ、ワクチンの部分も出てますけれども、そういった世界の有効性だとか、そういうものを把握した上で、そういったものを目指してですね、やっていくということに、まあ、北海道だけが何か、まあ、根本的な治療方法が生まれるとか、まあ、ワクチンが北海道だけ、そういった供給されるとか、そういった状況では今ない中ではそういった考え方が基本なんじゃないかなというふうに思います。その関連の中で今駅前 PCR の、まあ、私の民間の方が広がってますけど、それについてはどうお考えですか。簡単に言うとですね、まあ、PCR 検査も含めて検査は万能ではありませんので、まあ、そういった意味では一つの指標として、検査をやるということは重要だと思うんですが、まあ、基本的にはまあ、そういったドクターがですね、そういった要請も含めてそうですけども、検査の必要性だとか、そういったものをやはり判断をしていく、このことがやはり重要だと思いますので、要請についても、完全ではこれ、すべての検査、ないわけですから、そういった医師がですね、その必要性だとかを判断していくということは、まあ、どうしても重要なのかなと思ってますし、まあ、まあ、そういったことも踏まえながら、活用していかれるのが、まあ、今の現時点では、まあ、正しいのではないかというふうに思います。ありがとうございます。コロナに関してはご発言のない者の方、ございますでしょうか。時事通信の後藤です。誤解がないようにちょっと確認したいことがあるんですけども、旭川市においては、時短要請や休業要請というのは、そもそも検討の訴状に載せられてないと理解していいでしょうか。我々としてはですね、外出の自粛や、まあ、往来の自粛などが考えられるのではないかと、こういうこと自体は、まあ、いろいろ旭川市とも、議論をさせていただきましたけれども、まあ、やはり市中感染が広がっているという状況ではないことなどからですね、今回、外出の自粛と、こういうことで、旭川市と道の方でも、まあ、お話をし、まあ、その専門家の方々にも、ご意見をいただきながら、まあ、対策を決定したということです。ということは、医療機関の感染拡大が中心であって、あくまで市中感染の広がりというのは見られないので、時短要請や今回、休業要請というのは、札幌のようなことは しないんだよっていう、札幌と旭川が同様の感染状況だとは思ってますね。と、いう理解でいいんですよ。はい、わかりました。それとですね、昨日の知事総括質疑の時に、確か自民党先生だったと思いますけども、この要請にあたっての出口戦略というのを示されるべきじゃないのかと、そういうようなご提言があったと思うんですよね。実際に今回、その要請が長引くことによる経済の影響というのは、必死なわけで、今、現時点でこう経済対策について検討指示されているんですとか、あるいはそういう、なんていうんでしょう、考えというのはあるのかどうか。伺いたいと思います。はい、まあ、様々今本定例会にですね、その支援金の、札幌とのですね、そういった、二次交付金を活用した中での提案をさせていただきますが、まあ、非常に厳しい状況になりますから、年末のですね、そういった相談体制ですとか、さまざま支援メニューについても、そういった資金面、または相談体制、いろんな形で札幌市とも緊密に連携をしながら、影響を受ける皆さんへの対応、まあ、もちろんこれ札幌市以外も、当然厳しい状況が続いておりますから、そういった体制についてしっかり皆さんにご利用いただけるように、取り組んでいきたいと思います。あと2つありまして、独自の緊急事態宣言、これはメッセージだと私理解してますけども、まあ、心理的対策だというふうに思いますが、これっていうのはもう封印したんでしょうか。
緊急事態宣言については、まあ、特措法上に明確に国として総理がですね、まあ、発出するということで位置づけられた中で、その法律ができる前にですね、党として緊急事態宣言ということで、たまたまそういった名称も同じような格好にはなりましたけれども、まあ、皆さんにお願いを申し上げたということでありますから、まあ、そういった状況を考えればですね、緊急事態宣言というのは法に基づいて、それは行われるものというふうに考えています。ということは、かつて2月のようなああいうメッセージとしての緊急事態宣言というのはもうやらないこと、そういったことは想定していません。わかりました。それと最後になんですけども、先般の臨時国会で新型コロナ特措法に関する新型特措法ですね、の改正について議論がなされてなかったと思うんですけども、まあ、唯一の立法機関の国会であるというと、状況を鑑みれば、まさに今現下コロナ対策全集中でやられている国会の時期ですから、何かこう思うところがあるのかなともちょっと思うんですが、この辺どう思うんでしょうか。いや、これは我々、まあ、知事がですね、まあ、いわゆるこの対策上の意思決定を預かっているんですけども、今の特措法上で、まあ、いろんなやりにくさっていうのがこれまでの間ありまして、例えばそういった休業の行政を知事が行ったときにですね、まあ、そういった協力いただくことに対する、お金は一部お支払いはできるんですが、その全てその、いわゆる休業の保障を全て 全額というか、まあ、どういう作戦か分かりませんが、それができないっていうのも我々分かるんですが、例えばそういった皆さんが安心してですね、休業できる財政というのを、法に基づいてそれをやるんであれば、その国としての考え方を整理すべきではないかとかですね、またそういった施設の使用宣言など、まあ、そういったものをお願いをしたときにも、まあ、その実効性の問題ですとか、まあ、そういったことなどをですね、知事会としてはやはり特措法の中で議論をしていただきたいということを、これ繰り返しお願いをしてきているんですが、なかなかその、ご議論いただけないという状況があって、また再度の感染拡大が今起きているという状況がございますので、その点についてはぜひ議論いただきたかったというふうに思います。そのストレートにこれは残念な状況だと思いますか、そういう事態で、まあ、まあ、現実的にですね、法律でのそういった試験の制限とか、そういったものは最小でなければならないですとか、まあ、いろんな法律上を皆さんにお願いをするにあたって、またそういった休業などの、まあ、保障というか、まあ、そういったあり方ですねについては十分慎重に検討しなければならないということは分かるんですけども、であるんであれば、まあ、例えばその法律の議論は確かにそうなんだけども、まあ、なんて言うんでしょうか、まあ、例えば今 GoTo トラベル事業っていうのを一時停止をしていて、まあ、その対策を国としてやりますよっていうことで、まあ、今産業制度などでやっていただくということを検討しているようなんですが、ただそこら辺まだ見えないとかですね、そういった現実的な対応についてですね、できればもう現在進行形で進んでますから、できるだけ早く示していただくと、その法律の改正の話とは別に時間かかるというのも十分分かりますので、であるならば当面こういった形でちゃんとフォローしていくとかですね、そういったところをですね、できれば早めに、教えていただきたいというふうに思います。ありがとうございます。これの面に関してはよろしい、まだございますか。はい、では高津毎日新聞の記者の奥野と申します。旭川の件でこれからですね、旭川以外の地域で同じようなことが起きたときに、ちょっと整理しておかなければいけない点があると思うので、ちょっと教えてください。地域のですね、住民の目線からすると、まあ、接触量を減らすから不要不急の外出を自粛するというよりも先にですね、まず往来を自粛してほしいという思いが来るのではないのかなと思うんですけれども、セットならまだ分かるんです。先に不要不急の外出自粛があって、往来の自粛はその後に来るというのは、どういう効果というか狙いがあるのかというのをちょっと教えてください。まあ、それは先ほど申し上げたように、感染状況が札幌とそういった意味で分かりやすく説明すると同じではないと、市中感染が広がっているという状況ではないんですけれども、ただ病床も
そういった負荷の状況だけを見るとものすごく厳しい状況で、現実的にそういった一般診療なども一部制限をせざるを得ないような状況なども生じているときに、市民の皆さんに対して感染リスクを回避できない、そういった外出については控えていただきたいということをお願いさせていただくことが、まずは必要だろうという判断です。で、往来については今申し上げたような、そういった市中での感染が広がっている恐れがあると、リンクなしの方がですね、例えばかなり見受けられてきたという状況などがあったり、またはその旭川市から他の地域に移動する、またその逆の光で、そういった移動の中で感染拡大が広がっているような行動歴などが確認された場合、こういった場合については、そういった往来についての制限を検討するということにはなるというふうには思いますが、現在そういう状況ではないということから、感染リスクを回避できない外出についてはお控えをいただきたいということをお願いしようということです。すみません、外から感染が来るというようなことを心配される住民もいらっしゃるんじゃないですか。このことに関してはいかがでしょうか。それは明確な、そういったですね、例えば札幌で考えますと、北海道の中心的な都市であり、またその多くの方が往来が活発に行われる地域で、かつそういった市中感染の広がりが、市中感染の広がりと明確にあれですけれども、陽性率、検査に対する陽性確認の割合が高い状況が続いている、日本で一番政令指定都市の方が多いわけですから、そういう陽性確認の中で往来について自粛をお願いしてますので、そういった状況では今旭川市はないというふうに考えています。ありがとうございます。他はございますか。北海道新聞の高橋です。旭川の自衛隊派遣の件について伺いたかったんですが、吉田病院の理事長から派遣を求める文書というのは26日に市のところにも届いたというふうに伺っています。で、その先ほどのお答えの中でもありとあらゆる課題をしたというふうにおっしゃってましたけれども、具体的に26日に市にこの吉田玄関の要請を受けた時に、どんな派遣に向けてどんな行動を取られたのかを教えてください。はい、26日にですね、吉田病院から私宛に文書が届きまして、看護師の確保などのですね、対応をさらに強化するように指示をしました。その文書にはですね、非常に厳しいその集団感染の状況、特に看護師の確保などに大変苦慮しているという状況などが綴られておりまして、そういった強化について指示をして、結果として約70人、延べ300人弱の支援を吉田病院に対して行うという形に現在なっているところであります。また災害派遣にあたってですけれども、先ほどから申し上げてますけれども、旭川市内全体の医療体制とかをやはり勘案しないとならないということを、検討していかなければならないということで、11月の27日以降、26日に文書を来ました。27日以降、国ですとか北海道からですね、先ほど申し上げたような派遣を旭川市にしてますので、その職員を通じて調整などそういったものを重ねてきたんですけども、12月の2日でありますが、旭川市として近日中に自衛隊の派遣の要請を行う、そういった予定はありませんというご回答をいただきました。でその後ですけれども、5日にはですね、そのクラスターが国内最大規模ということでなりましたし、6日にはですね、厚生労働省等の評価などがありまして、これは一刻も猶予も許されるような状況ではないという判断をして、この同日ですね、6日に、先ほどご質問にもお答えしましたが、西川市長に電話をして、ご意思をぜひ確認させてほしいということで一致をして、対応してきたという流れです。事件です。ありがとうございます。昨日の論議会での議論などでもやり取りがあったと思いますが、それをそこでも出てきたと思うんですけれども、なんていうんでしょうかね、動画の方で引き
カスターが発生をしているからですね、直ちにまずいった職員派遣などを行ってまして、旭川と何かやり取りがないということではなくて、クラスターが発生しますと、状況によっては対策本部を設置をして、医師や保健師など行くんです。これは旭川だけの話じゃなくて行くんですけども、そういった状況の中で、やはり体制充実が必要だということで、ありとあらゆる策を講じて、この感染が日本中で拡大している中で延べ300人弱のですね、体制を動員するというのは、これ結構大変な作業なんです。ですから、そういった全島でクラスターがいろいろ発生をしている中で、その対応もそうですし、旭川のそういった非常に厳しい状況の中で、国ともしっかり連携をして延べ300人弱の人員をその対策として講じてきた、このことはどうかご理解をいただきたいと思ってまして、自衛隊の派遣要請の話が来て、何かそこからいろんなことをやってるという話じゃなくて、そもそも集団感染が発生した時点から我々としてはずっと取り組みをしているわけです。で、その中でそういった自衛隊の派遣要請という選択肢については、吉田病院から手紙が来る前から私はその可能性について検討してくれと、沖縄でそういう事例ありましたから、これは選択肢の一つとして考えるべきなんじゃないかということで指示出し、25日だと思いますが、検討してたんですね。ですから、そういった状況の中で話が進んでいったということについては、これは事実としてありますので、この点についてご理解いただければありがたいなというふうに思っています。本当に多く の方々にご協力いただいております。もう一点すみません、教えてください。話題が変わるんですが、連続熱死の医療提供体制についてなんですけれども、先ほどの冒頭の話題提供の中でも触れられていましたけれども、年末年始多くの病院が休止になったりして、医療提供体制がちょっと厳しくなると思うんですが、この状況に対して発熱者の対応どうするかなとか、どのような準備をしていくのか、そのあたりの考えを聞かせてください。医師会ですとか皆さんと連携してですね、そういった発熱患者の皆さんのそういった受け入れ体制というのは、これはインフルエンザとの同時流行も見越した中で体制整備というのはこれしっかりやってます。ただ一方で、そういった年末年始は休診になる、そういった日常的にさまざま診療所などにですね、通われている方からかかりつけ医をお持ちでいらっしゃると思うんですけども、年末年始というのはちょっと平日と違ってお休みになるようなところも多いんですね。ですから前もってそこは確認をしておいてほしいんです。自分が通っているところがお休みなのかどうかを確認しておいていただいて、そして発熱などが出た場合は24時間電話受付もしてますので、そこに電話をしていただいて、そして我々としてはかかりつけの先生がお休みでしたら、そういったご紹介をさせていただきます。そしてご紹介をさせていただく先をできるだけ多く、我々としてはご協力いただけるようにですね、お話はしてますので、その点についてはそういった形で対応してきます。ですから、その点はいいんですけども、結局今寒くてですね、これ新型コロナウイルスだけを病院というのは見てるわけではなくて、いろんな手術ですとか冬になってですね、いろいろ病状が悪化されたりだとか、いろんな方を医療機関というのは受けてます。その中で医療提供体制というのがやはりかなり負担がかかっているという状況、これ事実なんですね。そして年末年始というのはそういった身近なかかりつけの先生とかも年末年始は少しお休みしようかなということでお休みになる方もいらっしゃいますから、ですからそういった状況などを踏まえて皆さんには事前に少なくともお休みかどうかだけはちょっと確認をしておいていただいて、でいざそういった体調悪くなったらですね、こちらにご連絡をいただいてということでしっかり体制を組んでいきたいというふうに思います。まずコロナ関係よろしいでしょうか。まだございますか。はい、では読売新聞の井上と申します。自衛隊派遣の関連で先ほどからの質疑を聞いていると、党としてチームとしてですね、やれることはその
まあ、要請前からやっていたし、まあ、要請後もですね、速やかに指示対応したというお話だと思うんですけども、今までの予算特別委員会とかの質疑を聞いていると、その党として危機管理上、その廃材すべき点があったという答弁もありました。はい、これはどういった点を、ちょっと改めて、廃材すべき点とは何なのか、ちょっと、いろんな説明があって、ね、そうですね。はい。あれなので、注意して教えてください。これはですね、振興局っていうことで、地域としてパートナーになる振興局ですとか、あと、道庁内や危機管理の部門ですとか、またコロナの指揮室ですとか、いろいろこう窓口があるんですけども、その中で、対応として、何か旭川市に対する直接的な対応で、何かそのことによってですね、大きな問題が生じたという、事例ではないかとは思うんですが、まあ、そういった情報共有の部分では、要は不十分だったところは確かにありました。それは議会議論の中で、そのまず不十分だったことについて、認識を正しくべきだと、その通りだということと、そもそもそういった共有が図られてないということは危機意識が足らないじゃないかということもご指摘いただきました。その点についてはまさにしっかり改善をしていかなければならないことだということで議論があったということです。もう一点、その自衛隊派遣で札幌への派遣も検討を指示していたということなんですけども、はい、その経過というのをちょっと教えていただきます。はい、それは25日だったと思うんですが、先ほど申し上げたように札幌市内でもですね、そういった医療機関における集団感染などがございまして、非常に体制上厳しい部分がございました。直ちに派遣を検討するというよりは、そういった沖縄の事例などもあるので、どういった可能性があるのかと、確かちょっと私の正確な記憶があれなんですが、分科会でその自衛隊の派遣について提案があったのってその後ですよね。前でしたね。はい、後ですよね。だから分科会の方でもなんか自衛隊を、その尾身会長の方で、自衛隊というのも、そういった可能性あるんではないかという議論が確かその後あったんですよ。で、その前だったんで、その、沖縄とかにそういう事例があったということなので、そこはもう最後の手段ではあるけれども、そういった頭の体操というか、そういったことをしてほしいということで、その時は札幌がですね、非常に今も大変なんですけども、厳しい状況などもございましたので、そういった指示をしたということです。あとそれが、まあ、札幌の方から検討する中でいらないというふうになったというところ。そうですね、札幌市としてはそういった自衛隊派遣、まあ、具体的なその、行政をするしないというところの何て言うんでしょうか、旭川のようなですね、状況でのやり取りというのはないんですが、まあ、旭川もそうですが、札幌もですね、絶えず我々は連携を取ってますので、そういった中では今派遣をしようという状況ではございません。ありがとうございます。はい。共同通信の一部です。すみません、一点なんですけれども、先ほど GoTo で旭川を除外する認識はないというふうなことを話されていたと思うんですけれども、一方で自衛隊派遣っていうのは自衛隊法に基づく災害派遣ということだと思います。災害派遣という形で自衛隊を派遣している一方で、その観光の需要さ、関係を需要関係をする GoTo トラベルを除外しないということの矛盾みたいなものはどういうふうに考えていらっしゃるでしょうか。まあ、先ほど説明した通りです。いわゆる市中感染が広がっているという状況で、あればですね、その往来について、その GoTo ってことで皆さんお話しされますけども、GoTo だけが人が移動することではなくて、いろいろ往来はいろんな形であるんですね。ですから、その感染リスクが回避できないそういった往来については控えていただくということを、判断するかどうかっていう中で、冒頭どうするかって話ですから、その往来については今、制限するという状況を判断はしていません。
それでは、ここからのコロナ以外のご質問を含めてお受けしたいと思います。ございますでしょうか。日本農業新聞の関山と申します。すみません、農業分野で3点をさせてください。1つ目なんですけれども、政府自民党は9日に来年度の蓄楽対策を決めました。補給金カンカーなどの知事は決定をどう受け止められているかというところと、また来年度の酪農対策についてのお考えを教えていただきたいです。はい、発表が行われた回答ですね、はい。近年ですね、酪農畜産経営は飼料費や燃料費など生産コストが下落しているものでですね、運送業の人件費などが高止まりしているという状況でございます。この度ですね、加工原料乳生産者給付金と収葬輸入調整金の合計単価、肉用子牛生産者補給金の保証基準価格がですね、同額ということで決定されたということでありますので、この点については経営環境に一定の配慮がなされたということと受け止めてますので、この生産者の皆様の経営安定につながるというふうに受け止めてます。本土のですね、酪農ヘルパーの待遇改善や肉用牛の経営の支援拡充、本土の実情を踏まえた対応がなされたというふうにも認識しています。道として引き続き国の施策などをですね、効果的に活用させていただきながら、必要な施設機械の整備、自給飼料の増産、担い手育成、酪農畜産の生産基盤と競争力強化ということで取り組んでいます。ありがとうございます。2点目なんですけれども、地域収納者数が500人を割り込みましたが、知事はこの結果をどう受け止められているか、またこう地域収納者を増やしていくためにどういう対策をこれから打ち出されていきたいかというところを教えていただきたいです。はい、この新規収納者についてはですね、454人ということで500人割り込んだところです。これはやはり個数の減少ですね、や他の産業における雇用環境の改善といった社会情勢の変化、こういったものが背景にあったのではないかと思っています。令和元年でありますので、今後こういった収納動向を注視していかなければならないというふうに考えていますし、関係団体市町村とも連携をしながら、地域の課題に即したきめ細やかな収納支援、これを行っていきたいと思っています。また新型コロナ感染拡大の影響、これによりまして、人々の暮らしや働き方に関する考え方、これは大きな変化が起きてますので、そういった意味では農村への関心というものは高まっているというふうに我々捉えてまして、幅広い方々に農業、農村の魅力、これを発信して、新たな関心層を掘り起こして、担い手の育成確保、これに積極的に取り組んでいきたいというふうに考えています。ありがとうございます。最後なんですけども、パワーアップ事業の継続についてご理由を教えていただきたいです。また事業継続を求める現場の強い声が県内の各地で相次ぎましたが、どのように知事はどう受け止められていたかというところと、あと来年度以降はどのような事業にしたいかというところも合わせてお考えを教えていただきたいです。はい、このパワーアップ事業については、かなり議会や、この会見の場でもですね、お答えをしてきたところでありますが、将来にわたって食料の安定供給、安定的に供給をしていく、農業、農村整備、還元需要というふうに考えておりまして、このパワーアップ事業の実施、整備にこれまでしっかり進めてきたところであります。地域の皆さん、私も視察やいろんな場面でですね、お話をお伺いしているわけですが、生産性や農業所得の向上などに寄与しているということで、大変高い評価をいただいておりまして、市町村、関係団体の皆様からもですね、事業の継続を求める、そういった要望が多く寄せられています。こうした声しっかり受け止めて、パワーアップ事業を継続したいというふうに私は考えておりまして、具体的な内容ですけれども、この点については早急に取りまとめていきたいということで、現時点ではお答えさせていただきたいと思います。内容については来年年度内にこう決められるという指導をし、早急に取りまとめていきたいと考えています。ありがとうございました。他にご質問ございますでしょうか。
新聞の佐藤です。自民党の衆院議員の吉川貴盛氏がですね、研究結果、疑惑で報じられた後ですね、党の役職を一任するということがありました。で、その知事は選挙の時もですね、支援を受けたという経緯もありますけれども、今回の件についてはどのように認められていますでしょうか。はい、吉川先生はですね、農林水産大臣としてですね、また同連の会長としてもそうですけども、農政全般にわたってさまざまな形でお力添えをいただいてまいりました。さまざま報道で私自身も知るのみでありまして、事実関係がはっきりしないという中で、コメントをするということは差し控えさせていただきたいと思います。今回の件で、吉川氏から連絡というのはあったんでしょうか。そういった連絡などはございません。ありがとうございます。他にご質問ございますでしょうか。同心の委員会です。過去のゴミの問題についてお聞きします。最終処分場の選定プロセスにあたる文献調査が行われている市長の浜屋村の周辺町村で、過去のゴミの持ち込みを拒否する条例案を提出する動きが相次いでいますけれども、これについて知事の受け止めをお聞かせください。はい。これも繰り返し申し上げてきていることなんですが、道の条例はですね、特定放射性廃棄物の持ち込みは慎重に対処すべきであり、受け入れがたいということを宣言をしているものであります。私といたしましては、これは、すべてのですね、道内すべての市町村にこの条例を遵守していただきたいというふうに考えております。これからもですね、エネルギー施策に関する市町村向けの説明会ですとか、各市町村を訪問した際などさまざまな機会を通じて、そういった条例制定の趣旨をご理解いただけるように努めていきたいというふうに考えています。こうした動きは過去の分を拒否する姿勢を示すことでですね、この前来と通知された次のプロセスに進むことを牽制するような狙いもあるんじゃないかと思いますけれども、知事は条例案の提案が相次いでいる背景についてはどのように考えますか。当然文献調査ということで行われることを踏まえた中での動きということが あるというふうには考えております。いずれにしても、道の条例については全ての市町村において、我々は遵守をしていただきたいというふうに考えてますので、この市町村の皆さんに対して、あらゆる機会を通してですね、そういったことをお伝えをしていくということを、努めていきたいと思います。よろしいでしょうか。ありがとうございますか。それでは以上をもちまして、本日の経営者会議を終了させていただきます。ありがとうございます。ありがとうございました。